NHK は13日、都内の同局で大晦日の第74回 NHK 紅白歌合戦の出場歌手発表会見を行った。出場者一覧に、旧ジャニーズ事務所所属タレントの名前は一組もなかった。旧ジャニーズタレントが出場しないのは1979年以来44年ぶりとなる。旧ジャニーズ事務所創業者ジャニー喜多川氏の性加害問題を受け、 NHK 稲葉の某会長は9月の定例会見で所属タレントへの新規の出演依頼を当面行わないとし、紅白も同様だと述べていた。